トゥインクルさんとヒラリーのクッキングショー。今日は牛乳とお酢であるものに変身。皆さんこんにちは。ティンクルさんとヒラリーのクッキングショーへようこそ。お便りです。なになになに、お便りです。お悩み宅急便だわ。ティンクルさんへ、温めた牛乳にお酢を入れるとどうなるのか教えてください。キラキラ星の住人より。どうなっちゃうのかな。トゥインクルさん教えて。わかったよ。トゥインクルさんがわかりやすく教えるね。よし、まずはみんなに問題だよ。1番、牛乳の色が変わる。2番、塊ができる。3番、泡が出てくる。はい、本日使うものを紹介します。まず牛乳 250ml、 お酢大さじ1、ボウルを2つ用意して、あとキッチンペーパーを用意するよ。まず耐熱のボウルに牛乳を入れます。それから600ワットのレンジで5分間温めるよ。さて、熱々の牛乳ができました。お酢を入れたらどうなるかな。わー、おー、なんかプツプツしてるように見えるね。わー、すごいすごい。それではどうなってるのか、こうして確かめてみましょう。ゆっくりね。優しくギュッギュッギュッと絞ってみよう。水が出てこなくなったらそーっと開けてみよう。わっ、固まった。正解は2番の牛乳の中に塊ができるでした。わー、塊ができた。この塊は何、なんでこうなったの。よし、キラリ、牛乳の中を覗いてみよう。キュールルン。わー、よし、牛乳の中に潜入。牛乳の主な栄養素、タンパク質、脂肪、乳糖。乳糖は溶けていて、乳糖の海になっているわ。水の性質は中性よ。その海の中をタンパク質と脂肪がぷかぷか浮いて、いつもお互いに反発し合いながら動いているの。でもね、温めた牛乳の中にお酢やレモン汁などの酸っぱい酸性の液体を入れると、中性の海が酸性の海に変化してくるの。するとタンパク質や脂肪たちが、え、どうしよう、不安になってきてくっつき始めるのよ。そしてみんなで強くなって固まってカッテージチーズになるの。そして周りの酸性の海が乳製と呼ばれる液体、ホエーよ。ホエーには栄養がたっぷりだから捨ててしまうのはもったいない。蜂蜜を入れて飲んだり、スープにしたり、お料理に使ってみてね。お菓子やお料理にも大活躍、カッテージチーズの完成。あとは丸めてお好みのジャムをかけて食べてもとっても美味しいよ。わー、よくわかったよ、トゥインクルさん、ありがとう。はい、お家でトゥインクッキングショーをして、お友達や家族を喜ばせてあげてね。わーい、トゥインクルさん、僕のことを分かりやすく説明してくれてありがとう。やったわ、笑顔のかけらがたまったわ。ぜひトライしてみてね。バイバーイ。